炊飯器で簡単にアンチエイジングとかね、美容にもいい、とてもアロイマックマーです。さあ今回もババッとババご飯をご視聴いただきありがとうございます。今回ははい、こちらです。今回作るのは今日本で大流行中のカオマンガイです。タイ料理の定番カオマンガイですが、鶏の炊き込みご飯ですね。で、今回は炊飯器で超簡単に作りたいと思います。今回使うのはこちら、マル秘アイテムです。これライスベリーといって、タイ米の潮流種の赤米、すごい栄養価が高いですね。ポリフェノールとか入ってて、オメガ3とかミネラルとかポリフェノールとか抗酸化作用があるものがたくさん入ってて、なおかつ味が美味しいです。まず香りもいいしヘルシーなんですよ。本当にすごく僕は好きですね、タイ米。はい。それだけで作るんですか？いや、これ結構高価なので、ちょこっと混ぜて炊くとご飯にもちょっと色もつくし、でなんかちょっとこう麦飯イメージしてもらうと分かりやすいですかね。ちょこちょこ麦が入ってると食感もいいし、なんかプチプチした感じなのですごく美味しいです。はい。なのでこれを全体の1割程度になるように混ぜて、でお米と水1対1で炊きたいと思います。はい。ババッとババご飯、炊飯器で簡単カオマンガイ。材料はこちら。お米1合、ライスベリー大さじ1、塩小さじ1/2、水 150cc、 トマトが大きい場合は水を減らしてください。鶏胸肉1枚 300g、 トマト中ぐらいの1個、レモングラスのティーパック1個、生姜スライス2枚。じゃあまずお米1合研ぎたいと思います。最初の水はすぐ捨てます。一番ね、お米が乾燥しているので汚れとか匂いを吸いやすいので。これ無洗米の人は無洗米でもできるんですか？無洗米でもいけます。もう今ね、精米の技術も上がってるので、そんなに研がなくていいらしいですね。昔は最初の研ぎ汁はお母さんにぬかの栄養があるんで、家の横にあるみょうがとかが生えてるところに撒いてきなさいっていうのをやってましたお手伝いとして。じゃあもうこれを一回ざるにあげて30分ぐらい吸水させます。吸水は何のためにやるんですか？これはこのお米自体乾燥してるんで、乾燥しているものを炊くよりは中にこう水分がちゃんと入ってから炊いた方がもちもちに仕上がります、お米は。はい。じゃあ浸水させている間に、じゃあ生姜は皮付きのまま洗ってよく洗ったものをスライスして入れます。2枚ぐらいですね。あとタレにも生姜使いますんで。あとはトマトのヘタ、短いナイフの場合はここら辺持ってこうやってやると。でも奥までいかないしってことですか？そうです、簡単に。カオマンガイにトマトって入ってました？いや、これはもう僕オリジナルですね。トマトの旨味も加えようかなと。正式なカオマンガイではないですけども、正式なカオマンガイはもう鶏のスープ取ってからそのスープで炊いたりするんで、今回はもう炊飯器で簡単に一気に作っちゃいます。じゃあこれヘタを剥いておくと後で炊けた時に皮がつるっと取れやすいので。はい。丸ごと入れるんですか？丸ごと入れます。これははい。で、あとは鶏胸肉ですね、今回は。じゃあこちらちょっとね、脂肪がついてたら脂肪の部分を取ってあげて。鶏もも肉でもいいです。現地ではカオマンガイ屋さん行くと胸とかももとか選べたりとか、ヘルシー志向な人は胸肉だったり、普通に味を楽しみたいという人はもも肉頼んだりするらしいです。じゃあもう炊飯器セットしちゃいましょうかね。とりあえず鶏肉もそれだけで準備完了なんですか？後で取り出して切るんですけども、とりあえずこの丸のまんま使います。吸水30分後。じゃあこちら吸水した白くなってるの分かりますか？もうこの辺分かりやすいですね、下の方。これが吸水された白いお米ですね。
これをちょっとやるだけで変わります。でこちらライスベリーを大さじ1入れましょうかね。これはもう洗わなくていいので、このまま、気になる人は洗ってもいいですけど、洗わなくても使えます。でこちら大さじ1入れます。じゃあ今回はちょっとトマトの水分も入りますんで、水 150cc ですね。ちょっと少なめってことちょっとですね、この目盛りで言うと白米のちょっと目盛りの1の下ぐらいで、こちらに生姜ですね。じゃああとお塩ですね。ちょっと下味つけたいのでお塩でちょっと軽く混ぜましょうかね。もう色がそうですね。ライスベリーの綺麗な色、これがポリフェノールですよ。でここに鶏胸肉を入れます。こちら、あとはトマトもここに入れます。こうしちゃうかな。よし、本当にできるんですよね。はい、できます。こちら結構ポイントですけども、レモングラスのティーパックですね。これ入れると香りがすごくいいので、はい、一気にもうタイ料理風に。はい、ジンジャーの香りとレモングラスでタイ風になります。でこの紫のはポリフェノール含んでるので、タイ料理って結構甘かったりとか脂っこかったりもするので、そういうタイ人の方に糖尿病とか生活習慣予防のためにも販売されているというものですね。じゃあこれを炊いていきます。もう普通の炊飯モードで炊けば大丈夫です。炊いていきます。その間にタレを作りましょう。タレ生姜 10g、 小ネギ8本、白だし小さじ1、タバスコ少々。じゃあまずは生姜を切りましょうかね。炊飯器の中に入れた生姜もまたいい仕事してくれるんですけど、タレに入った生姜もなんかタイ風な感じになるので。馬場さん、タイはよく行かれるんですか？タイはもうコロナ前は毎年のように行ってましたね。ちょっと休みがあればタイ行って、日本ではマッサージ全く行かないんですけど、タイ行くとなんかマッサージ、タイ式マッサージ、毎日のようにタイ行ったらマッサージ行って、で半端ない揉み返しで帰ってくるっていう楽しかったな。みじん切りにしていきます。僕の同期のあっぱれ小泉っていうのが住みます芸人でタイに住んでるんですけど、全然タイ語喋れてなかったけど、どうなったのかなあいつなんかタクシー運転手に道説明するけど全然通じないから、タクシー運転手も困って英語で喋ってるんですよ。で英語で喋ってることに気づいてなくて、あいつは。で僕がいやいやゴーストレートとか言ってるよって言って、まっすぐ行くのとか言ってるよって言ったら、あ、そうなんです、英語に喋ってたんですねみたいな。何の役にも立たない、ほんと。でも言葉喋れたら絶対楽しいですよね、もっと何倍も。じゃあ生姜みじん切りにしたら、あとは小ネギですね。まあいろいろタイ食材使ってもいいんですけど、比較的手に入りやすいもの、日本で手に入るものでちょっと作りたいと思いますので、今回はオリジナルカオマンガイですね。小ネギを切っていきます。まあガツンといきたい人はニンニクみじん切りでもいいと思います。タイとかも本当にテーブルにちっちゃいニンニクとか置いてありますからね、ちっちゃい唐辛子と。で現地の人はかじりながら食べたりとかね。で今回はちょっとナンプラー使うと癖があって苦手という方が多いと思うんで、白だしでタレを作ろうかなと思います。これちょっと濃縮タイプなんでちょっと濃いと思うんであんまり使わずに、はい。でタバスコ、これもお酢と唐辛子なので酸味とこういい発酵した唐辛子の香りが入るので、この生姜とネギに和えるぐらいですかね。ちょっと濃いめなんですけど、まあこれを使う感じですね。この野菜だけ和えるくらいのイメージでいいと思います。ご飯自体にもちょっとお塩してるので、これで食べる感じですね。せっかくなんでちょっとネギを多めにいきましょう。僕でももうアナザースカイがもし仕事のオファーで来るんだったらタイですね、絶対。タイ政府とお仕事したりしてますからね、僕。あ、そうなんですか。はい、タイ政府っていうか大使館か、タイ料理屋さんを PR する仕事とかやりましたからね。料理もいろいろ食べられたんですか？食べましたね。もう本当にそれこそこのライスベリーも食べましたし、
カオニャオマムアンとかね、もち米とマンゴーを一緒に食べたりとか、あとは何ですかね。でもなんか海産物も意外と美味しいんですよ。エビとかイカとか、なんだろうな、グリーンカレーとか食べても美味しいですね。トムヤムクンもあっち生のじゃあタレ見せていただいて、はいご飯炊けるまで待ちますですね。はい。じゃあこちら特製ダレ完成したので、ご飯が炊けるまで待ちたいと思います。さあそれでは炊き上がりました。オープンです。いい匂い。レモングラスがすごいいい仕事。わっ、綺麗。ライスベリーちゃんが綺麗ですよ。ちょっと取り出しましょう。これティーパックはもう食べないので取り出します。で鶏肉も取り出して、これは切ります。おお、いい感じで、生姜も食べれるのでトマトがいい感じに潰れてますね。でこれも皮結構簡単に取れますんで、皮は取って、気にならないという方はそのまま混ぜ込んでもいいです。それを混ぜるんですね。そうです。トマトのグルタミン酸ですねも加わるし、鶏のイノシン酸も加わってますし。じゃあ混ぜます。お、焦げがめっちゃできてる。綺麗ですね。綺麗。お赤飯みたいで。でこれで食物繊維も取れますし、オメガ3も取れますし、ビタミンも取れるし、アンチエイジングとかね、便秘とかにもいいですし、スーパーフードですね。スーパーフードです。はい。でこちらをちょっと後で盛り付けます。いい匂いしてますね。鶏肉にもきちんと火が通ってます。すごいしっとりしてますね。はい、しっとり仕上がっております。炊飯器調理でも。で皮気になる方は外してもいいですし、僕は皮も食べちゃいますんで、そのまま盛り付けます。熱いので気をつけてくださいね。鶏から出たエキスもご飯の方にも入ってるってことですか？そうです。でそんなに炊飯って長時間じゃないので、鶏肉にもちゃんと旨味も残ったままですね。じゃあ盛り付けましょう。めちゃくちゃいい香りしますね。ね、上にゾンといきましょうかね。もうせっかくなんで乗り切らないかも。いいんじゃないでしょうか。素晴らしいです。でこちらのソースですね。ネギソースをたっぷりと。これネギをニラに変えてもいいですしね、パクチーでもいいですし。はい、こちらで馬場流簡単カオマンガイ完成しました。それではいただきます。じゃあまずはご飯と一緒に鶏肉をいただきます。鶏のお出汁が出て、ご飯が吸い込み、レモングラスの感じがタイを想像させ、とてもアロイマックマーです。どういう意味ですか？とっても美味しいです。アロイマックマー。このライスベリーの食感、ちょっとプチプチしてアクセントになりますし、味もそんなに癖のあるものじゃないですね。全く癖がなくて食べやすいお米です。このライスベリーは日本ではスーパーでも買えますし、ネットなんかでも買えるので、ぜひねちょっと買ってみて食べてみてください。栄養価も高いし美容にもいいというおすすめの食材ですね。なんか日本の食材しか使ってないじゃないですか。レモングラスとか入るだけで白だしのだしもなんかタイ風に感じますね。でほんの少しタバスコの酸味と辛みがあるんで食べやすいソースになってると思います。じゃあ今回はねこちら炊飯器で作る簡単にできるカオマンガイ紹介しました。ちなみに炊飯器の匂いが気になるという方はレモンを輪切りにして
で一回炊飯してあげると匂いが取れたりしますんで。というわけで家庭でも簡単にできるカオマンガイのレシピを紹介しました。ぜひライスベリーと合わせて食べてみてください。よかったらチャンネル登録と高評価の方お願いします。以上ババッとババご飯でした。